こんばんは、チャプターズブックストアスタッフのななみです。今日は私のとっておき読書タイムをご紹介。今週も頑張ったご褒美に本を持ってあるところに。その場所は夜のプロント喫茶カバです。一杯目はもちろんビール。大好きなごぼうの唐揚げも頼んじゃいます。ごめんなさい、届いてすぐ飲んじゃったんですけど、乾杯。ごぼう天もいただきます。喫茶カバのごぼう天食べたことありますか？めちゃくちゃ大きくて幸せな気持ちになれるので、ぜひ食べてみてください。今日はこの前ヤズ本屋さんで爆買いした本を読み進めていきます。一冊目はこれに決めました。一杯飲んで帰ります。私は帯を捨てずにしおりとして使う派なんですけど、皆さんは捨てる派ですか、つけておく派ですか？結構これ分かれますよね。はい、とっておきの読書タイム、これなんです。お酒を飲みながら本を読むで一番向いてるのが喫茶カバ。美味しいお酒も飲めて、出来たてのごぼう天も食べられて、一人静かに本を読める。本当は教えたくなかったお気に入り読書スポットです。今日は特に気になる3冊を持ってきました。動画の後半でちょこっと感想もシェアするので、ぜひ最後までお付き合いください。この本は居酒屋案内的な本で、実在するお店を舞台にしたお酒のたしなみ方が書かれていました。一人飲みにはぴったりです。なんとなく本の感じがつかめたので、そろそろ2冊目に移ります。24章あってサクサク読める感じでした。2冊目はこちら、インド超特急カウスイキー。その前に2杯目を注文。店内静かなんですけど、一人で過ごす方がちらほらいらっしゃって、ちょっと忙しそうです。なかなか店員さんが捕まらない。無事注文できました。それでは2冊目も読んでいきます。チャプターズは文庫だけを扱う選書サービスなので、久しぶりの単行本です。大きい本はページをめくる音が気持ちいいですよね。これはインドがいかにカオスかっていうエッセイです。タイトルのままなんですけど、もう二度と行ってやるもんかって思ってたはずなのに、また行きたくなっちゃうみたいな中毒性のある危険な国のようです。3冊目に移ります。ヤズ本屋さんのブックカバー綺麗ですよね。中身はこちら、コンビニエンスラブ、100分で読めるっていう新しいレーベルの小説です。それでは読んでいきます。100分で読めるって最初から分かってると気軽に楽しめていいですよね。実はもう一冊この種類の本を買ったんですけど、この前奄美に帰った時の飛行機で読むのにちょうど良かったです。ちょっとお腹が空いたので、ナスの揚げ浸しも注文。ちゃっかり3杯目も頼みました。生搾りレモンサワーって好きなんですけど、レモン搾るの結構大変ですよね。今日も根性を入れて絞っていきます。なんだかんだ言っても美味しいです。揚げナスも一口。はい、美味しい。もう少しだけ本を読んで、今夜のご褒美読書はおしまいです。ごちそうさまでした。という私のご褒美読書時間の紹介でした。いかがでしたでしょうか。皆さんそれぞれなんて言うんだろう、こう自分へのご褒美とか、とストレス発散法とかいろいろあるとは思うんですけど、私は最近この喫茶カバで一人でお酒を飲んで本を読むっていうのがめちゃくちゃ気に入ってます。で、これは喫茶カバがいいんですよね。いろいろ理由はあるんですけど、試した中で私はこれが一番ベストだった。もともとこうお酒を飲んで本を読むのが好きで、家ではよくやってるんですけど、もっとこう特別感、ご褒美感が欲しいなっていうので、外でできたらいいなと思って、一人で飲めて、で本も読めてみたいなところをこうちょっと探してたんですけど、結構一人で入りやすいお酒飲めるお店って、なんだろう、こうめちゃくちゃコンパクトでカウンターの席とかだったりするじゃないですか。普通のなんかこう宴会する場所、みんなでこう飲みに行く場所みたいなのって、ちょっと一人では行きづらかったり、なんでまあそういうこう一人で行きやすいお店を選ぶと、店員さんとの距離が本を読むには近すぎるんですよね。
なんだろう、大体カウンターだったりするんで、こうカウンター越しに店員さん私間に料理みたいな、だとこうそうなるとこう対食と酒に向き合いたいみたいな感じになっちゃったり、あの、まあ、普通に店員さんとちょっとおしゃべりしたりだったりするんで、シンプルに楽しいあのお酒タイムになっちゃうんですよ。ただ、まあ、その本を読むっていうのをするのであれば、喫茶カバは、まあ、お昼プロントなんで、まあ、カフェの感じじゃないですか。でしたら、あの店員さんとの距離感も本を読むにはもうめちゃくちゃよくって、一人でモクモクできるし、あと曜日とお店によるとは思うんですけど、私がよく行く喫茶カバは金夜割と空いてて、なんでこうあんまりガヤガヤしてないんですよね。なんでこうすごい集中して読むことができるっていうので、はい、あの一回喫茶カバがハマってからはずっと喫茶カバです、はい、っていう感じですね。今回もとてもいいご褒美読書の時間になりました。でせっかくなんで読んだ本をちょこっとどういう本だったかみたいな感想をシェアしていけたらなと思います。まず1個目に読んだこれですね、一杯飲んで帰ります、はい、これは1冊目に読んでよかった、もう私ナイスチョイスですはい、これはあのなんだろう、まあ、タイトルも惹かれて買ったんですけど、一番いいなって思ったのが目次なんですよ。なんか一個料理とお酒みたいな感じで書かれてて、例えば岩牡蠣とシャンパンとか、牡蠣とホタテのブルーチーズがけと吟醸酒とか、札幌赤星とポテトサラダとか、そんな感じで書かれてて、うわいいなこの組み合わせみたいなので、面白そうだなって思って買ったんですけど、これは、まあらすじで書いてあるのは、女と男、作法は違っても居酒屋に求めるものは同じ、居酒屋を舞台に広げられる人間模様みたいな感じで書かれてたのですね。で結構なんか痴話喧嘩が始まったりとかするのかなって思ったんですけど、割とそういう感じではなくって、これはもともと単行本のタイトルが男と女の居酒屋作法っていうタイトルだったらしくって、で文庫になるタイミングでこのタイトルに変わったそうなんですね。で前半に女性、後半に男性の居酒屋エピソード、著者から見た他のお客さんの居酒屋での過ごし方みたいなのを書かれている本でした。なのであの痴話喧嘩が始まったりっていう感じでは私が今のところ読んだのではなかったかなっていう感じです。はい、で私は結構あの一人が好きなんで、今は全然一人でどこにでもご飯も食べるに行けるし、飲みにも行けるしって感じなんですけど、最初行く時はやっぱりめちゃくちゃ緊張したんですよみたいな、一人で飲むってなんか変に思われちゃうかなみたいな、こう緊張感があったんですが、これはそういう緊張感を解くというか、こういうお店はこういう雰囲気があるから、こういう楽しみ方、こういう過ごし方をした方がかっこいいみたいなのを書かれています、はい、で実際に、まあ、東京を中心にした居酒屋、実在するあのお店を舞台に書かれているんで、本当に行ってみたいなっていうお店がめちゃくちゃ増えます。1章目のやつとかだと下高井戸にある居酒屋お風呂っていうお店が舞台で、そこでこうなんだろう、スーツを着こなすお仕事帰りの女性が一人でこう入ってきて、座った瞬間岩牡蠣くださいみたいな、お酒どうされますかっておすすめで感じのエピソードを書かれてたり、そういうこうなんかたしなみ方、そのお店お店にあった楽しみ方みたいなのを書かれています。なんで枝の孤独のグルメのお酒版みたいな感じです、はい、一人飲みが好きな人とか、あと一人飲みにチャレンジしてみたい人、緊張するなっていう人は、まさに本当このここに出てくるお店に行って、この話の中に書いてるメニューをそのまんま頼んだらめちゃくちゃ楽しめると思います。しかもこうお店の雰囲気とかも
めちゃくちゃ細かく書かれてるんで、イメージしてから行きやすいかなって感じです。でこれはそうエッセイというよりかは本当に一人飲み案内な感じのやつで、雑誌ポパイとかのお店案内みたいなのあったりするじゃないですか。そういう感じで読めます。なんでぜひお酒好きで読書好きの方、これはいいと思います。面白いです、はい、ですで2冊目、そうこれだ、インド超特急カオス行き。これはですね帯が気になって買ったんですよね。そうインド列車の旅は過酷か極楽かみたいな、まあ、列車ってきつそうだなと思いつつも極楽なパターンもあるんだっていうので、まあ、気になってね私インドどころかも海外もちょっと行ったことないんですけど、インドのイメージは結構な文化的刺激カルチャーショックか、そう刺激がすごいたくさんあってカレーの国みたいな、なんかこう割とまあ浅はかではあるんですが、そういうイメージ、こういいその刺激がたくさんありそうな素敵な国なんだろうなっていうイメージがあったんですけど、もう最初こう何個かこんな感じで写真が載ってたりするんですよ。でそれで一番笑っちゃったのが、こう電車を待ってる時はウキウキしている、でもなかなか寄ってこないのがインドって書かれててこうやってこう、あーなんかいい感じの夕方がこれから来るんだろうなってすごい待ってるのに、電車はいつ来るんだろうな、うんみたいな感じになっちゃうらしいです。うん、日本、ね、から出たことがない身からすると、電車なんてこう帝国に来るのが当たり前なんだろうみたいな思ってたんで、電車帝国で来ないんだっていう、まずここで衝撃を受けた他にもなんかこうすぐお金取られる、なんかタクシー乗るにもこうすごい料金言われたりとか、となんだこの橋を見るのにいくら払わなきゃいけないとか言われたりとか、タクシー乗る前に合言葉を言わなきゃいけないとか、もうなんかこうぼったくられが発生したりして、日本の常識全然通用しないんだなみたいな感じです。これは人ごとだからすごい笑って読めるけど、実際体験すると結構大変なんだろうなって思って、これ読んでなんだインドに行ったことない人がインドに行きたくなるかって言われると、インドに行きたくはならないんじゃないかなと思います。私はいいかな、わかんない、結構面白いんですよ本当に。すっごいこうやっぱ旅はハプニングがつきものなところあるじゃないですか。なんでなんかそういうのを楽しめるみたいなのの人はインド合うんだろうなとは思うんですけど、にしてもインド結構きつそうだなっていう、そんなことあんのみたいななんか結構あったんで、これ列車旅っていうのがまた過酷だった理由の一つではあるんだろうなと思うんですけど、だいぶきつそうでしたねなんでインドには行きたくなりはしないのかな、わかんない私は、うん、ならないけど、これは面白い、めちゃくちゃ面白いですただあれだなこれをインドに行く前に読んで覚悟した上で行くってなると、ちょっと気持ち的に楽かもしれないなって思いました。はい、これは最後まで読んでみようと思います。そして最後3冊目、こちらです。これは吉川トリコさんのコンビニエンスラブという中編小説です。はい、皆さんお気づきでしょうか、こちらなんと表紙にタイトルが書かれていないんです。はい、これはヤズ本屋さんの書店員さんがおすすめしてくださった本なんですけど、ハンドレッドミニッツノベラっていう名前か、U-NEXT さんから出てる新しい小説のレーベルで、結構作家陣も豪華なんですよ。この世に絶やすい仕事はないを書かれてる津村さんだったり、美味しいご飯が食べられますようにの高瀬さんだったりっていう、なんかそういう結構豪華な
作家さんをお迎えして年に4回1月4月8月12月で中編小説を出すっていう、まあ、シリーズで去年から始まったのかな、なんですけど、その名の通りハンドレッドミニッツノベラ、だいたい100分で読めちゃうよっていう小説なんですよね。なんで小説読みたいなけどこれは重たいのかどうかわかんないみたいな、なんかあるじゃないですか。こんなに薄いのにこう開いてみたらめちゃくちゃ言い回し難しくって全然読み進められないとかいろいろあるんですよ本ってないですか？私結構なんかあったりするんですけど、でもなんかこれはなんか100分で大体読めるよっていうのが事前に分かってる状態なんで気軽にトライしやすいかなって思います。でもう一個私すごいいいなって思ったのが、これそうタイトルがここに書かれてないんでこのままアートとして飾れるっていう、そうすっごい素敵じゃないですか。これなんかちょっと 少女漫画っぽい表紙になってるんですけど、他にも3冊ぐらい出てるのもすっごいもうとっても表紙が綺麗でこのまま飾っておきたい、うん、私結構 Kindle 読むんですけど、このハンドレッドミニッツノベラを電子で手に取るのはちょっともったいないなって思うぐらいどれも本当に素敵な表紙になってます。でこの吉川トリコさんのコンビニエンスラブっていう小説は5人のダンスグループかがの主人公がいて、でその主人公はアーティストとして認められたいのにイケメンすぎるがゆえにアイドルとして押されてしまうみたいな、でこうちょっとの噂で炎上してしまったりみたいな、そういうこうなんか理想と現実のギャップに悩まされるみたいな話です。アイドルっぽいっていうのかな、で名前がこう結構キラキラネームだったりして私はなんだろう、あんまり今のところよく分かってない感じですでも結構口コミ読んだりするとなんかこう取りこぶしが効いててよかったみたいな、私吉川トリコさんの小説初めて読むんですけど面白かったっていう風に言ってる方多かったんで、ちょっとこれ最後まで読んでみたいなと思ってます。はい、100分なんでね時間作りやすいですよねっていうので、これもちょっと読んでみたいと思います。ね、私このシリーズもう一個買ったんですよ。うどん陣営の受難っていう津村さんの本も買って、それはもう読み終えたんですけど、あれは私はすごい好きでした。その作品はなんて言うんだろ こう会社の代表を決める総選挙っていうのがあって、なんか結構ギスギスしてるんですよね。本当にこう代表が変わることによって会社の方針が変わっちゃうかもしれないみたいな、もう本当にこう世の中の選挙の縮図みたいな感じの話だったんですけど、まあ、そういうこう根回しがあったりとかこうちょっと汚いというか嫌な出来事があったりする中で、主人公の女性はこう同じ派閥のみんなとうどんをすするのが楽しみみたいな、ギスギスした中のこうなんだろう、のんびりみたいなコントラストがなんかこうすごい津村さんっぽいユーモアで溢れてて、津村さん好きな方はもちろんなんですけど、初めて手に取る方もすっごくお楽しみいただけるんじゃないかなと思いました。これはぜひなんであれですね、結構アートとか好きな方も手に取ってみるのいいと思います。これとあとその津村さんのやつはこういうイラストなんですけど、他にもなんか写真の表紙があったりして本当にどれも綺麗なんで、ぜひチェックしてみてください。100ミニッツノベラです。以上、私がこの今回のご褒美読書で読んだ3冊でした。ぜひ皆さんもチェックしてみてください。はい、という感じで今日の動画はここまでです。皆さんのご褒美読書の
楽しみ方もぜひ教えていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。